皆さんこんにちは。慈恵会総合病院の脳神経科大西です。本日はですね、超高齢化社会を迎えて、パーキンソン病の新常識と題して講演させていただきます。一部ちょっと難しいというかちょっとややこしいこともありますけど、丁寧に説明しますのでよろしくお願いします。本日の内容ですけども、まず、パーキンソン病とはというのがすごく一番大事で、その原因で、あとはその症状、あとはその治療、であとはまとめなどの流れで、この順番で、パーキンソン病について、説明をさせていただきます。まずパーキンソン病という名前は皆さん聞いたことがあると思いますが、どんなイメージをお持ちでしょうか。大体ですね、この、写真にというかスライドにあるようにですね、少し前かがみで足がちょこちょこという感じで、あまりこう大股で歩く感じではなくてですね、手は両方にこうブランとしてですね、ちょっと手の振りも少なそうな感じでうつむき加減に歩いているような感じですね。こういうのが典型的なパーキンソン病の、ある程度症状が出てきた方の、症状です。でもちろんパーキンソンにも初期と中期とかいろいろその病気がありますので、最初の頃はもうほとんど普通の人みたいに歩けてて、全然問題ないこともあります。で、パーキンソン病とは、なぜパーキンソンという名前がついたですけども、1817年昔ですね、今から200年以上前にですね、イギリスの偉い先生がジェームズ・パーキンソン先生がですね、症例報告、今でいうその論文を書いてですね、それを公表したんですね。その当時誰もですね、何やあいつなんか変なこと言うてるけどそんなあるわけないやんとか言ってたんですけども、パーキンソンの先生が亡くなってからですね、64年も経ってからですね、ある有名な先生がパーキンソン先生が言ったことは本当だって言いながらですね、同じような症例を報告して、その先生の名前を取ってですね、パーキンソン病という名前を付けたと言われています。ですからパーキンソン先生はですね、生きている間にですね、自分の論文がですね、みんなに認められたとかですね、そういうのが全く分からずに亡くなられたという、悲しいね、フランスの、どっかの画家もそうですね、生まれて書いている時には有名じゃなかったけども亡くなってから有名になるとかですね、そういうことで、そういうので、あとはパーキンソン病ですけども、だいたい50歳以上で高齢になればなるほどやっぱり増えてくるというふうに言われています。65歳以上ではですね、100人いたら1人、発症すると言われてまして、ほとんどが非遺伝性といってですね、親子からこう遺伝するような形ではないものがほとんどです。あとは男性女性の差も特に大きく言われておりません。あと、ほとんどがですね、原因不明というか、よくわからないと言われてまして、あと若い方、50歳以下、40何歳とかで発症する方はもう 5% 以下ということですごく少ない、どっちかというと高齢者に多い病気です。で、先ほど言ったように、原因はよくわかってませんけど、一応こういう定説が言われてまして、一つは遺伝的な要因で、そういうドパミンという作る細胞が少し人よりも早く減るとかですね、あとは環境的な因子、これ昔よく農薬ですね、農業するときに巻くそういう神経毒みたいなのをですね、長期間暴露していると起こりやすいとかで、それに、いわゆる老化というのがですね、大きく影響して発症するというふうに言われているので、何か一つが原因で起こるというわけではなさそうということが、この病気の難しいところです。で、パーキンソン病の、原因ですけども、今言ったようによく分かってません。200年経つんですけど、よく分かってないんですけども、徐々にですね、いろんなことが分かってきてます。一番この左のこの脳の絵がありますけども、この脳のですね、一部分のこの緑のこの脊髄に行く途中にですね、これ上が 大脳というんですけど、これ真ん中が中脳ですね。この中脳というところをですね、こう断面積で見てみるとですね、こういう解剖のこれ写真なんですけども、普通の方はここにこの黒いなんかこうね線が入ってますけども、パーキンソンの人を解剖して亡くなったと見てみるとですね、この黒いやつがないんですね。あれ、この黒いところがないぞということで、正常な場合この黒質というこのところなんです。この黒質が色が抜けてしまっているというのがパーキンソンの特徴で、ここをですね、顕微鏡で見るとこういうなんか神経細胞というところね、中にですね、こういうなんかくるくると丸くちょっと変な形のこうですね、ものが溜まっている、これがいわゆるレビー小体といって、パーキンソン病でよく見られる異常な所見なんですね。で、これがまた後で出てきますけども、こういうのが見られると言われています。
で、これはですね、左側はですね、普通の健常者の方が違う病気で亡くなられた人の黒質というところを調べたものなんです。ここにほら、なんかいっぱいこう細胞がね、黒いやつがプツプツありますけど、これがまあ、いわゆる神経の細胞なんですね。ところが、パーキンソンの方ですね、同じようにまあ亡くなられた後調べてみますと、なんかそういう細胞がすごく少ないんですね。もう見るも明らかに、あれ、ここにちょっと1個ぐらいあるんですかね、こことか、こことかありますけど、ほとんど数が減っていると。ということは、まあ、このドパミンの神経細胞が減ってしまうことで、パーキンソン病を、まあ、症状を出すんじゃないかと言われています。で、まあ、こういう数がですね、まあ、20から 30% 以下、まあ、8割も減ってしまうとですね、そういう症状が出ちゃうんじゃないかということも言われています。戻りますけども、もう一個。ここの、このレビー小体というこの、まあ、変なものがありましてね、これをですね、いろいろまあ調べてみますと、このアルファシヌクレインっていうこのタンパク質ですね、普段は溶けるもんなんですけども、それが溶けなくてここに固まって、で普通はここの細胞の中ですね、これがあっても溶けてどんどん外へ捨てられるんですけども、なぜかこれが固まってしまってぐるぐるになってですね、ここの細胞の中に溜まって、いわゆるゴミがですね、家から外に出せないので家全体がおかしくなって家が潰れてしまうみたいなイメージですね。いわゆるまあ老廃物といっていいんですが、まあ、ゴミみたいなものがここに溜まって、それがこのアルファシヌクレイン、これがすごく重要な名前なんで、また後で出てきますので、これは覚えておいてください。でですね、アルファシヌクレインが溜まる病気はいくつかあって、さっきのパーキンソン病ね、これはもちろんそうですし、あとはそれがまあ脳全体に溜まるレビー小体病、このさっきのレビー小体ね、これ同じようなレビー小体、それ以外に多系統萎縮症という病気でも溜まるそうなんです。少しそのレビー、アルファシヌクレインの形が違うという話もありまして、でこのアルファシヌクレインが溜まるのはこの3つで、この2つはまあ親戚みたいな感じで、両方が重なってしまう部分もあります。また後で出てきます。でパーキンソン病は先ほどあったようにですね、まず運動症状、有名なこの症状が手が震えたり硬くなったり動きが悪くなったりフラフラする、この4つが動く症状ですね、がすごく有名で、これに関してはまあもう皆さんご存知の通りね、こういう手が震えたりとか、まあ、動きが悪いとかフラフラしてちょっとこけやすいとかね、こういうのがまあ有名です。でパーキンソンのですね、最初の一番最初どんな症状で発症するんかいうこと、データがちょっと古いデータですけども、やっぱりですね、手の震えというのが 60%。 でも逆に言うとですね、パーキンソンの最初も4割の人はですね、震えがない方もいらっしゃるんですね。ですからまあ震えたらまあちょっとパーキンソンらしいなと思いますけど、震えてないからパーキンソンでないというのもなかなか言えないところが問題です。あとは歩くのが遅くなったりですね、ゆっくり動作がなったりとか、まあそういうものに気づかれる方もいます。はい。で、パーキンソンはですね、まあここ、発症、まあここにゼロにしますと、まあさっき言った動きが悪いとかですね、震えたりする症状で、右へ行けば行くほど10年とか20年経つんですけども、だんだんですね、この足がすくんできたり、こけやすくなったりですね、あとはこうディスキネジアというと、くねくね動きすぎる症状なんですけども、とか、あとは、うつとかね、精神的なものがちょっと出てきたりで、だんだん年がいけばいくほどですね、こういう精神症状とか、こういう合併症が増えてくると言われ、昔はこの図がですね、まあ、スタンダードで発症したらこうなっていくよっていうのが、まあ、言われてたんですけども、最近ではですね、これが、まあ、改定というか非運動症状というのがあるということが言われてまして、さっきのここのゼロがですね、この運動症状が出るとこなんですけども、実は遡ってここにマイナス20年前からですね、便秘って書いてあるんですね。なぜかなと思って、でこれはレム睡眠状って睡眠寝てる時にうなされたり夢見たりするやつですね。あとは寝すぎたりですね、気持ちが落ち込んだりして、初めてここで手が震えたり動きにくいというふうに言われています。その後にいろいろ痛みとか疲れとか出てくるんですけども、まあ、今までここがスタートだったのは、実はここからスタートですよというのが今回の講演の一番大きな内容でございます。でこれが2006年の論文出たんですけど、まあ、すごく分かりやすい図で、このですね、水面の上に乗っているこれがですね、いわゆる今まで言ってたパーキンソン症状、いわゆる手が震えたり足が動きがフラフラすると。でも実はですね、この水面下にいろんな病変がですね、あってですね、物忘れしたり、あと気持ちが落ち込んだりですね、痛みが出たり、あとは便秘とかですね、睡眠異常とか、すごいたくさん実はこんなあって、まあ、いわゆる氷山の一角だと、今まで
ではこのパーキンソンの動く症状だけを見ていたんだけど、今後はこういう症状も注意して、まあ、あの診察しなさいというのは、まあ、医者への教訓も込めてですね、こういうのがまあ言われて、ただの動く病気じゃないぞということです。でここでですね、ちょっとまあ整理なんですけども、先ほどこう中脳というところがね、これまあパーキンソンの主なところということで、これはまあ運動症状、動きが悪くなる症状ですね。でもうちょっと上に上がっていきますと、大脳、これ脳を考えるところなんですね。そういうことは脳が、大脳がやると精神症状、いわゆるうつが出たりですね、幻覚が見えたりですね、そういうことが起こります。で逆に下に行っていくと、延髄って言って、脊髄の間にこう延髄って言うんです。ここが延髄っていうところはですね、いわゆる自律神経といって、血圧を上げたり下げたりですね、脈を速くしたり、汗をかいたりですね、いろんなそういうまあ体の下のですね、首から下の症状を司ってます。もちろんあの腸の動きとかで心臓の動きももちろん使えるから、だからまあ、 あのこの順番にね、自律神経が一番下側にあって、次のパーキンソンが真ん中にあって、で精神的な症状が上にあると、これをちょっと覚えておいてください。でパーキンソンですね、重症度というのがありまして、最初、まあ、あの発症した時はもちろん片方の手足が多いです。脳は右と左ありますから、右だけがちょっとやられてくると左だけが震えたりですね。で、まあ、徐々に進行してきますと、これは両方に来ます、ね、両方の脳がホルモンが減ってきて、でそれが進行していくと、このフラフラとちょっとよろけたりですね、でひどくなると、まあ介助が必要になって、まあ、あの20年以上25年3年経つと、まあ寝たきりになる方が多いと言われております。まあ、大体年数とともに、まあ、個人差はありますけど、大体進行するとこっちに行くことが多いです。でもう一つですね、その先ほど精神系の症状ですね、これがまあ最近ちょっと言われてまして、なんかパーキンソンの人は落ち込む人が多いとか、なんかやる気がちょっと出ない人が多いとかですね、ちょっとイライラしている人がとか、ね、夜が寝れないとか、そういうことよく言われてて、で以前はまあ、あのこういうのは分からなかったんですが、やっぱりこのパーキンソンの中ですね、こういううつが出たり、変な幻覚が見えたり、あとは妄想ってね、ないことをあると言ったりですね、あとは物忘れとか、そんなのが最近言われております。で代表的なのはちょっと書きましたけども、まあ、こういう感情がちょっと乏しくなったり、いいことがあってもあんま嬉しくないとか、あと不安、ね、あと疲れやすいとか、気持ちが落ち込むとかで、まあ、幻覚認知ね、出てきます。で、まあ、データ的にはですね、パーキンソン病の3割から半分ぐらいの方にやっぱりうつ症状がまあ前もってあってですね、気持ちがこう乗らずに、ね、疲れやすいとか、そういうのが原因になりやすいとか、あとパーキンソンをね、診断されてから12年経つと 60% の人がとか、20年経つと 80% の人が何らかの認知障害、これはまあアルツハイマーじゃなくて、まあ、いわゆるあの軽度も含めてですけども、 80%、 20年経つと、まあ、そういう認知障害が出たということも言われているので、まあ、あの経過がいくとですね、加齢とともに認知障害も合併することがあります。で最後のですね、一番右側のこの自律神経っていうのがですね、障害がまあ便秘とか、おしっこが出にくいとか、飲み込みにくいとか、そんなのがまああるんですけども、これに関してはですね、まあ、あの症状としては、まあ、昔から便秘をしている方ね、あと立ちくらみとか、あとおしっこで、まあ、ちょうど年齢的なものもありますけども、疲れやすいとか、でこういう自律神経をですね、その障害を逆手にとってですね、まあ、その自律神経の障害が出るんであれば、このこういう心臓の自律神経の検査をするとですね、明らかにパーキン、普通の人ではこう集まるこういう交感神経という、まあ、こういう自律神経の異常がないのがですね、全然映らなくてですね、あの、まあ、いわゆる診断ができるということを逆手にとって、今その日本人が開発したんですけども、あのそういうあの診断基準にも取り入れられています。でこの MIBG 心筋シンジグラフでやるとですね、大体まあ80から90% この病気って分かるんですね。ですからすごく感度というか、まあ分かりやすい検査で、まあ、僕らも診察してて、パーキンソンかな、どうかなって悩む時とかですね、まあ、診断をつけないと、まあ、何かその治療が遅れる場合とかは、この検査をしてですね、まあ、納得してもらうということが多いです。であとですね、パーキンソン病が進行するとどうなるのかっていうことが、まあ、すごく重要で、もちろん老化とともに、まあ、あの進行していきますので、まあ、大体こういう、脳の絵があってですね、何かこの下の方からこう来るんじゃないかというふうな、まあ、説が出まして、まあ、場所もですね、先ほど延髄から中脳に行って、そこから大脳に行くんじゃないかということが最近言われています。で、まあ、これがあの有名な人の、まあ、ステージ分類のやつなんですけども、左がこれ1、2っていうのが一番軽いんですね、パーキンソンの最初。
これがちょっと進行したところ、これがかなり進行したところで、見ていきますと、この赤いところが病気のところなんですね。最初はまあ起立低血や起立低血圧とか便秘とかあって、まあ、この辺がちょっとやられてるだけなんですけども、これ解剖して全部調べたんですけど、進行するとこれが上の方へ上がってくるわけですね。でさらに進行すると脳のほら大きなほら脳大脳の上までですね、かなり病気が広がるということは、下からなんか上に上がっていってん違うかなっていうことが、この先生がまあ発明をしたというか、で最後この大脳が障害されてくると物忘れとかですね、そういうのが出てきやすいと言われています。ということはですね、先ほどあったように、そのまあこの延髄から自律神経から起こって、今度運動症状に来て、そこから精神症状へ行って認知症が出てしまうんじゃないかな、まあ、こういうまあ仮説が立つんですね。じゃあ僕ちょっと偏屈なんで、じゃあこの始まりはどこなんやろうということが今日ちょっと大事な話なんですけども、ちょっと次いきますね。はい、ですね、脳と腸をつなぐ迷走神経、先ほどまあ延髄言ってますけども、延髄とですね腸っていうのはまあつながってるわけですよね。この迷走神経と神経ですね。でまあ胃とか十二指腸、小腸、大腸、腸の動きを脳がコントロールしてるわけですね。もっと胃液を出せとか、腸動かせ動かすなあいうですね。ということはまあ、ただ延髄がですねサボると、もちろん腸が動かないので便秘になったりもしますので、この迷走神経というのがすごく重要な役割をしていると言われています。でまあ、また後でできます、すみません。であと、パーキンソンの方は全身をですね解剖して調べると、の脊髄とかですね、神経にいっぱいこのね、先ほど言ったアルファシヌクレインっていう悪いものはいっぱい溜まってるんですけど、なぜか他のに比べて消化管だけいっぱい溜まってるんですね、その悪いやつがね。なんでやろうというふうに考えて、まあ、いろいろ詳しく調べてみますと、この快腸という一番まあなんかバイ菌がまあ住みやすいところがですね、神経すごくまあ多くなっているのがありました。でこれは中水というところなんですけども、その中水ところがいっぱいアルファシヌクレインが溜まってて、なぜかパーキンソンの方は腸にもいっぱいアルファシヌクレインがいるぞということが分かっております。そこがちょっと今回の話のね。であと、過去にですね、パーキンソンの人を解剖して脳だけじゃなくて腸も解剖すると、まあ、いっぱい発症する前のパーキンソンの人でもなんかそういう、ね、アルファシヌクレインがたくさん体に溜まっ てですね、中水に盲腸に多かったとかですね、いっぱいそういうのがね報告されて、なんかパーキンソン その頭に起こる変化が起こる前に腸にいっぱいあるよということが分かって、何かその脳と腸の関係っていうのがあるんじゃないかというふうに言われています。これ面白い研究ですね。デンマークで胃十二指腸潰瘍って胃酸が出て胃が痛くなる病気ですね、あれをですね、この迷走神経をちょっとチョキンと切る、全部切る手術と一部切る手術があるんですけども、この、まあ、腸と脳のですね関係をこうちょん切るわけですね。そうすると実は全部切った群統計の検査コホートなんですけども、6万人の人をですね、腸を切った人と部分的に切った人と切らない人と見ていって、この神経を迷走神経を切らない人はですね、一応パーキンソンになった率は 0.128% っていう数値だったんですね。でこの腸と脳が悪さしているやろうと思って、この神経を切った人はですね、全部切った人はその人の半分ぐらいしかパーキンソンにならなかったんですよ。で、まあ、もう一個部分的に切った人はそこまではよくならなかったけど、4分の1、いわゆる 75% に減ったということで、何かこの迷走神経、脳と腸をつなぐ神経がパーキンソンの進行とか発症に何か関係しているんじゃないかというふうに考察します。いわゆる普通ならですね、何もしない人は100人パーキンソン、ここにアルファシヌクレインができて、それが脳へ行って起こる、100人起こるんですけど、ここをちょっと切っちゃうと減るんですね、パーキンソンになる人が。さらに全部切っちゃうと、もちろん半分ぐらいに減っちゃうと。もちろん迷走神経ってパーキンソンだけから言うとこういうふうにいいことはあるんですけど、他にもですね、いろいろまあ消化管の運動とか使ってますから、まあ、切ることが全て体にいいかというのはまた別の話ですけども、パーキンソンの発症にその迷走神経というのが腸と脳をつなぐ神経として重要ということが分かったかなと思います、ね、こういう感じで腸と脳というのはすごく大事ということですね。はい、
あとまあ動物実験で面白いものがあるんですけども、例えばパーキンソンのモデルマウスというのがあってですね、このアルファシヌクレインをマウスの中ですごくそのたくさん作るようにしたマウスがおってですね、そこに普通のお腹の菌をですね入れてあげるとまあ発症するんですね。ところがこの菌を完全に殺してしまっていなくするとパーキンソン病は悪くならないんですよ。でもう一個、パーキンソン病患者の腸の菌を入れると症状がひどくなったと。だから普通の菌よりもパーキンソン病の人の腸の菌の方があまり脳に良くない、まあ、それは毒が多いとかわけじゃなくて脳のパーキンソンには良くなかったということで、何かこの普通の腸の細菌とパーキンソンの腸の細菌は何が違うんだろうということが最近いろいろ問題になっております。というわけで、まあ、一応ここは腸管、腸の方から迷走神経という腸と脳の神経を通して脳に上がってきて、そこから大脳に行くんじゃないかなというふうに言われています。あと腸内細菌はですね、人には100から1000種類、1000兆個の細菌がいるそうです。で、5年間一生懸命ですね、毎日野菜ばっかり食べてると 40% 変わるらしいです。ですからまあちょっと頑張ればですね、5年ぐらいね、あんまりこってりしたものとかですね、油の多いものを食べずにですね頑張ればかなり変化するものなので、まあ、すごくこれも重要かなと。であとはよく昔は風邪ひいたら抗生物質って言ってましたね。あれもやっぱり抗生物質のばい菌を殺しますから、お腹の菌のいい菌が死んじゃうことが多いんですね。そうするとまあ菌が減ると良くないとか、あとはまあ欧米の食事ですね、脂っこいもやっぱりなかなか腸に良くなくて、その多く食べたり、あとはもちろんカレーとかいろんなストレスとかもね、まあ、多少影響するそうです。あとはまあ周りの環境とか昼夜逆転の生活リズムとかもやっぱり変化するそうで、腸の中の菌っていうのはすごく重要と言われています。で最近ですね、この腸内細菌ですごく取り出されてですね、テレビとかでも出てますけども、まあ、パーキンソン以外もですね、多発性硬化症という難病であったり、まあ、ギラン・バレーはね、下痢してから発症したりしますし、あと ALS もですね、筋萎縮性硬化症も、まあ、そういう腸のばい菌がですね、なんか悪さしてるんじゃないかとか、あとは精神疾患ですね、自閉症の問題とか、うつとかアルツハイマーもですね、実は腸内細菌が、まあ、発症に直接じゃなくて進行をなんか加担したりですね、そういうまあ動脈硬化などもそういう腸内細菌がすごく重要と言われてますから、やっぱりまあ食生活とかもすごく大事かなと。もちろん言わずもがなね、大腸の病気はもちろんね、腸内細菌とすごく密接な関わりがあるので、こういうのもやっぱり増えるそうです。次に簡単にお薬の話ですね。まあ、昔ですね、薬が全くない時代がありました。もう本当によく分かんなくてですね。で、まあ、外科医がですね、まあ、主流で、いわゆる脳に腫瘍があるやろうから取ってみようって手術したらね、すごく良くなったというね、まあ、震えが止まったとかね、そういうのもあってですね。で、まあ、そういうのがあったんですけど、やっぱりまあかなり確率が悪かったと。で、68年にレボドパというのが見つかって、まあ、薬が主流になってきてですね、どんどん薬が発明されて、まあ、今に至るわけですけども、このまあ後で出てきますこの手術もですね、やっぱりいろんな MRI とか CT が出てくると詳しくできるようになってきまして、まあ、今後ですね、そういう手術もあちこちで行っていると思います。でお薬はですね、これ右に行くと年齢が上がっていくんですけども、年取るとですね、ドパミン量って先ほども減っていくんです、どんどんね、年齢ともね。だからここで発症していわゆるまあ1年経つとここに来ると薬飲まないといけない。で5年経つと次は薬増えますよね。同じ状態を維持するためには年々薬がちょっとずつ増やさないとですね、この横ばいにいけないというのがちょっとこのね、薬が多くなる理由なんですけども、なかなかこれがね、やっぱり薬どんどん1回飲んで治ったらもうやめたいという気持ちも分かるんですけど、基本的にまあ脳のドパミンはゆっくり減っていきますから、5年10年で薬をちょっとずつ増やさないとですね、この元のこの生活が難しくなるというのが重要です。あと薬もですね、最初の頃よくハネムーン期って早期はですね、すごいこの青がですね、すごく効くいい感覚なんですね。だからまあ多少まあ多くても少なくても、まあ、最初期はですね、すごい効果がいいわけですね。でもだんだんですね、この薬のまあいいところがですね、年齢ともに減ってくる。これは神経が痛むからなんですけども、この幅がちっちゃくなるんですね。そうすると、ちょっと薬が増えると、うわーっと動きすぎて、この動きすぎたこのくねくねディスキネジアが出たり、で、ちょっと減らすとガタンと落ちても動けなくなって、もう歩けないとかね。そういうのがやっぱりだんだん進行してくると、こういう動きすぎたり、
止まりすぎたりというのが結構増えてくるのが問題で、まあ、いろんな薬剤をしてこれをまあ起こらないようにこの青の中にまあ入れるというのが大事です。で一つ思うんですけども、まあ、口からまずごっくんして飲みます、いや胃で溶けます、胃で溶けて空腸にいてそこから吸されて、で、まあ、末梢から血の中に入って脳に入っていくわけですね。で逆に言うとですね、先ほどあったり腸っていうのはパーキンソンすごく苦手な部分なんですね。動きも悪いしいろいろまあ変化ありますから、だからこの口から入れるとやっぱちょっとなかなかまあいろんなですね、他の胃薬飲んだりとかですね、飲む時間とかご飯食べた後食べてないとかいろんなことで影響されますから、やっぱり口から飲むっていうのはなかなかですね脳に行きにくいんですね。まあ、となんかデータによると、まあ、飲んだ薬の 3-10% しか脳へ入れへんというような話もあるんですけど、それでもやっぱりちゃんと効くんですね。ですからあとの 97%-90% はですね、末梢血液とか肝臓で分解されて体の外へ出されていくということはすごくなんていうかな、まあまあ、合理的じゃないというか、まあ、かなり無駄が多いという治療なので、最近貼り薬とか注射とかそんなんでする方が効率がいいというふうに言われています。であとはですね、薬以外の機械なんですけども、やっぱりまあ脳の中でですね、パーキンソンという方は脳ドパミンを出すのを出さないようにしているところがあるんですね。そこをちょっと刺激してあげるとドパミンがいっぱい出たり、あとはこの皮下の注射でドパミンを入れてあげたりですね、あとは胃ろうを作ってそこからね、ゼリーみたいなやつを入れてあげるとか、あとは新鮮に関しては脳をちょっとの熱凝固で焼いて震えを止めたり、あと最近こう一番新しいのはそのドパミンというのを皮下でこう注射をずっと入れていって一日中使いながら動きを良くするという、そういうのを治療も今あります。また興味ある方はまた外来で相談していただいたら、ね、簡単に説明します。 DBS というのは、まあ、脳のさっき言ったドパミンを出すのをブロックしているところですね、電極を入れてそこをこう刺激して出せ出せっていうね命令をするわけですね。もちろん電気刺激ですからペースメーカーみたいにこのこう線がいるわけですね。それは胸のところにこのまあこういうパルス発生器を入れてそこから刺激を送ることで、脳の部分のドパミンホルモンがいっぱい出てですね、動きが良くなったりします。あとは、このエルシグっていうか、まあ、ですね、まあ、ちょっと色を作らなあかんですけど、色を作っとくと、このチューブのこの小腸のところに入れておくと、ここから入れるとすぐ吸収しますから、この胃とか腸、ね、食道を通り越してですね、ここから直接ドパミンを入れることで、早く効かして、持続的に脳に生かすというね、そういう、まあ、ものもあります。まとめです。パーキンソン病の根本的に治療することは今の医療ではまあ難しいですけども、まあ、リハビリ趣味とかいろんな、ね、薬をまあ飲むこととかで、抑えることもできて、精神面でもゆたりを持って病気と向き合うことが大事です。あとさっきちょっとなかったですけど、パーキンソン病で寿命が縮むことは今はほとんど言われてません。ですから発症しても残された寿命を楽しく前向きに過ごすか、またいやいや仕方なしに過ごすかは本人さんの気持ち次第で、やっぱりまあいやいや生活されるとやっぱり否定的なね、なんかそういう感情が多いので、まあ、前向きにマイケル・ジェイ・フォックスも言ってますけども、上向いて歩こうってですね、もうそんなくよくしても仕方がないからって言っていろいろした方がいいかなというふうに思っております。あとは、伊勢海国際総合病院はですね、去年10月からできたんで、その前からもちろん淀川にあったんですけども、10月から僕にしまして、もちろんパーキンソン以外もですね、アルツハイマーとか、あとは、変性症、筋無力症、あと脳梗塞もですね、含めて、難病以外もですね、救急の疾患とか、多発性硬変など、たくさん、診療してます。救急もいっぱいしてますし、近くの先生から紹介先があれば、すぐに診察も予約も入りますので、また何か手が震えて困るとかですね、歩くのが最近遅いから気になるからちょっと検査したいなっていうのも、もちろんまあ検査もできますし、今の先ほど のパーキンソンの診断とかもできますんで、困った際には気軽に紹介していただいて、来てもらったらですね、検査させてもらいます。パーキンソン病の治療で体調によって薬をやめたり減らしたりして良いでしょうか。薬を中止することができますか。これ先ほどありましたように、中止するのはやっぱりあまりお勧めはしません。一度診断がつきますと、やっぱりこうドパミンが少ないから症状が出てるわけで、それを補充してあげると症状が良くなりますので、だからまあ基本的には続けることが必要ということ。あとは体調によりなんですけども、人の体調というのは、僕もそうですけど、毎日違うんですね。今日はちょっとすごくいい、今日はすごく悪い、今日はいい悪い、それに合わせて薬をですね変えてしまうとですね、その
まあ、脳の中 の、 この一定なこの脳の薬が入ってくるのが急に増えたり減ったりするわけですよね。そうするともう今日がいいのか悪いのかも分からなくなってしまったりするので、基本的にはその体調というのは動きとかですね、そういうのはやっぱりその診察で相談してですね、ちょこちょこと変えたりする方がいいと思います。あの基本的に毎日毎日行うのは難しくて、大概まあ、7割8割良かったらで、2割悪くてもそれはもうある程度その変動の波なので仕方がないというような方が多いですけども、逆にまあ悪い日があったら明日は良くなるなと思ってもらった方がいいかもしれません。でいい時はですね、明日も絶対明日も明後日もいいやと思ってもらう方が多分前向きに行くためにはいいかもしれません。軽度のパーキンソン病と言われましたが、疲れると右足をひどくきつっているんです。疲労とパーキンソンは、あ、そうですね、これも先ほどもありましたように、うつとかですね、疲れやすいとか、ちょっと動くともう、あ、しんどい、もうしんどい、しんどい、もうしんどいって気持ちがもうすごくね、しんどい方もいらっしゃいました。あと、あのパーキンソン自身が動くのが動きにくい病気ですから、ちょっと疲れるとやっぱしんどくなるのはやっぱ体力的にもあると思います。ですから、まあ、あの気持ちがあの落ちてて、まあ、そうなっているのか、本当に身体的な疲労なのかは、まあ、見極める必要があって、例えば体が動きが悪くてしんどいんであれば、パーキンソンの薬を少し増やせばですね、少し動きやすくなったりですね、することがあるので、で、もちろん気持ちが落ち込む場合は、あのうつの薬とかで精神科の方でちょっとあの紹介して治療してもらったりして、元気が出てきたらあの疲労が取れたりすることがあるので、どちらから来ているかによるので、まあ、それは受診しないとなかなかわからないかもしれません。母がパーキンソン病と診断されました。10年で寝たきりになると言われましたが本当なんでしょうか。ですね、これもまあ時々あの聞くあのセリフで、まあ、どこどこ の、 あの受診したらもうあんた10年で寝たきりになるって言われたって言うんですけど、まあ、基本的にこういうデータはなくてですね、なんか1000人か2000人のデータで10年後に寝たきりになった人は 11%、だからあとの 89% は寝たきりじゃなかったんですね。だから10年で寝たきりはなりません、基本的には。で、あとパーキンソン病と紛らわしい病気がいくつかあるので、そういう場合ちょっとなる場合もあるんですけども、パーキンソン病と診断されたときは、まあ、大概25年とかで30年ぐらいは、まあ、あの元気というか、まあ、ピンピン走り回るわけではないですけど、ちょっと杖つくとかですね、ちょっと何かちょこちょこしながらでもあのそういけることがあるので、ですから、まあ、あのあんまりこうパーキンソンの診断からとされたからといって落ち込んでですね、ああもう一生終わりやっていうふうに思わないように、今からがスタートでいい薬とかいい治療がいっぱいありますから、しっかりあの、ね、頑張ってやる気さえ出ればですね、あの25年30年いけますので、まあ、これはちょっと半分ちょっとあの脅し文句というか、なんかもうなんかね、なんかちょっとそういう感じを受けます。すみません、皆さんあのお忙しいところを拝聴いただきありがとうございます。なんか困ったことがあればですね、やっぱり病院に行って何か意見をもらうのはすごくいいことだと思いますし、自分一人で何か考えてても多分あんまりなので、まあ、お友達とかね、何か困っている方がいらっしゃったら、本当にあのちょっとしたことで改善が狙えたりする病気もありますし、早く見つけたら早くあの対応できるものもありますので、何かまあ困ったことがあれば、まあ、早く見つけないとやっぱりあの時間が経ってからではなかなか治療が難渋する場合もありますので、何かおかしいなと思ったら、まあ、あのすぐあの紹介状を作ってもらったりですね、近くで相談するとかされた方がいいかなというふうに思いますので、またあの、この病院本当にあの救急もすごくあれですし、あの救急からまあその脳卒中とかもたくさん来られて、すごくスタッフ一同頑張っておりますので、またあの何かありましたらですね、また頼っていただければと思います。今日はどうもありがとうございました。シルクセリシン配合の基礎化粧品セリシャススキンをぜひお試しください。